です、今から30分後に出発なんですけど、友達と九十九里の方に、1泊2日の旅行に行くので、ちょっとパッキングをせかせかとやっていきたいと思います。それではスタート。今回の旅行は私の友達と妹のミリと、でその友達の友達たちがいるゆえ、前日からミリが泊まりに来ていて、ちょっと妹のミリがここで今パカパカパソカチャカチャお馬さん、お馬さんそうパカパカとパソコン作業してるので、ちょっと物音が聞こえるかもしれないんですけど、ご了承ください。1泊2日の国内旅行で、しかもそんなに寒暖差がないパッキングなので、もうそんなのちょちょいのちょいやでっていう感じなんですけれども、まずバッグはじゃらーん、こちらEDT エディ東京のこちらのバッグ使っていきます。かわいいんですよ。これなんかトゥルッとしたビニール素材っぽくなっているので、例えば新幹線乗るときとかも床に置いても、なんだろう、こう、すぐ拭けるし、本当雨でも中身濡れないし、とにかくバッグ自体がめっちゃくちゃ軽いので、本当に1泊2日の旅行とかそういうのに便利で、でここスナップもついているので、中が全部見えることがないよっていう、これ本当に便利で、ちょっと準備したんですけど、下着類はこういう巾着に入れてて、待ってチェック、下着持った、ハンカチ持った、そうだね、マスクの替えも入れなきゃいけないじゃないですか。巾着に下着類入れます。旅行の時に私結構マストで入れてるのがこういうトートバッグ。なんか旅行の時とかって温泉に行こうとか、なんか急になったりして、なんかこう大きな荷物をちゃっちゃか入れるような適当なトートバッグが1枚あるのすごく便利だなって感じることが多いので、帰りお土産買って荷物増えたりね、なのでこういうトートバッグ1枚ペロッと入れていきます。2日目の服、 Life is better in pajamas っていう、はい、こちらですねに入れてるんですけれども、2日目のお洋服、そう今回その友達の友達が私まだ会ったことないのに一緒に旅行行くんですけど、その友達の友達たちがワンちゃん飼ってるみたいで、ワンちゃんがいるので結構多分アクティブな感じの旅行になるのかなと予測されるので、日を避けるためにキャップと、あとこれは今日かぶってく予定なんですけど、バケットハット持ってます。こういうタイプの帽子だとぐちゃって折りたたんでもシワにならないし、これペタって旅行に持ってけるので便利だなと思って、1日目は今日はこのデニム履いていこうと思うんですけど、2日目はショートパンツに変えたいなと思って、結構お天気がすごく良くて、最高気温27度で最低気温も20度超えてるよみたいな感じっぽいので、2日目はショーパンにしたいと思います。で2日目のトップスもさっきアイロンかけたので詰めます。もう急いでると畳めない息のいい魚みたいになる。よくこんな騒いでるところで仕事できるで。いやいや、乱れてる乱れてるよ心が。そうそうそう、心が乱さ系が元気だなと思って。元気だなって思って朝から元気だな。オッケー。あとその泊まるのがなんかコテージっぽい感じのところを借りるので、ホテルと違って多分パジャマがないんですよ。なのでパジャマも持ってきます。普段でも着るんですけど、大きめの白 T と、あとこちら、アマテラスさんの、ほんと部屋着としても着ているこのテロテロショーパンじゃないね、こちら、これをパジャマとして持っていくでね、この入れている袋、ここに取っ手がついていて、裏側がちょっとこのメッシュっぽくなっているので、洋服とか入れた時に何が入ってるかなっていうのをこう外から見れるっていうところがすごく便利なんですけど、これ3点セットになってて、じゃんじゃん、あとこの本当にもっと大きいのもあります。これ3点セットになってて、プライベートスプーンクラブっていうルームウェアとか夜寝る時のお洋服とか、なんか本当にめちゃくちゃ可愛いブランドさんなんですけど、そこの結構ね旅行系のグッズが充実しててめちゃくちゃ可愛いんですよ。でこれ3点セットでちょっとそこそこのいいお値段した記憶があるんですけれども、なんか旅行の時にパッキングの時にすごい便利だなと思って買っといてあります。でこれ代官山店だとこうやって刺繍が入れられて網って入ってます。今日はこのちっちゃいのと大きいのは使わずにこのサイズを入れていこうと思います。
よし。で、そのワンちゃんとかと公園とかで遊んだりするかもらしいので、まあ、一応日傘としてちっちゃい折りたたみタイプと、あと日焼け止めもしっかりと塗り直したいので大きいの持っていきます。そう、今日はまあ姉妹揃ってるので、コテはねミリのを借りることにしたんですけど、普段だったらこういうプラザで購入したコテ入れにコテ入れて持ってきます。今回はミリに借ります。あとこれがまあメインバッグで、またもう車での旅行なので、そう30分後に車で友達がピックアップしに来てくれるんですけど、あの普通にメインで使うバッグ、ちょっと出かける用のバッグは今回はこのクレージュの赤オレンジっぽいバッグにしようと思います。本当今回はワンちゃんがいることを主体に選んでいるので、なんだろう、こうアクティブに動ける感じのものにしてます。そのクジュクリの方なので、ちょっとこう肌寒かったりするのかな、海風が、ということで、あの風よけになるものも1枚入れとこうと思いまして、はい、こちらはネイビーのシースルーのシャツなんですけど、ローラーアシュレーの、古着のものです。はい、今日着てる T シャツも古着じゃないのかな、これは古着か、古着です。こういう本当にかさばらないテロッとした日よけ兼防寒を1枚入れときます。充電器、うん、はいはい、そんな感じ。充電器持つじゃないですか。で、今回は旅行中にですね、動画をアップしないといけないミッションがあるので、 PC も持っていきます。こんな感じで、パソコンは私このソサエティ6っていうブランドなんですけど、 I just want to drink coffee, create stuff and sleep という私のもう心からの言葉がここに書いてありますけれども、これはこのソサエティ6っていうブランドがめちゃくちゃ可愛いなと思って、確か倍まで、まず本当にすごく前に購入しました。はい、これもパソコンも入れてきます。はい、なんとほらパソコンもしっかりぴったり収まる、最高。サングラスはよく愛用していて、インスタとかにもよく登場してるんですが、このブランっていうブランドのブラン、このブランっていうブランドのものを持ってきます。よし、帽子と日傘とサングラスと日焼け止めがあったら肌はしっかりプロテクトできますね。これはこっちに入れよう。あと同じくこれもプライベートスプーンクラブで購入したポーチなんですけど、これすっごく便利で、ビヨーンってこう伸びて上がハンガーになってるので、例えば旅行先でこう洗面所とかにかけておいて、まあ、ポーチ使えるんですけど、これにはなんかこうお風呂場で使う余計を入れてます。そう、ケープ、髪巻いた後に前髪だけ私ケープかけるんですけど、これはなんかたまにケープってこのなんか親子サイズで売ってるケープあるじゃないですか、それのちびっこのものを持ってて、あとこれ脇のコロコロ、これ私いつも使ってるんですけど、ビオレゼゼットミリにクスクスされてる。これはオルビスユーの化粧水の、これトライアルのミニサイズで、クリームはキールズのこのおまけちゃんがあるのでこれを持ってきます。はい、この辺にこれはこれはですね、ダイアンボヌール の オイルなんですけど、このオイルは全身使えるし顔も使えるしヘアも使えるので、これ一つあれば全身保湿できるし髪までツヤ髪にできちゃうというのを、まあ、漏れたら嫌なのでジップロックに入れてます。そしてこれね、剣ってなんだ、コンタクトケースなんですけど、中に何が入っているかと言いますと、コンタクトケースに入ってるあるまじきものが入ってるんですけど、これラッシュの洗顔なんですよ。ラッシュの洗顔すごく好きで使ってるんですけど、こういう練りタイプのものがごっそり入っていて、これを水でちょっと溶きながら洗うタイプなんですね。で、なのでこのコンタクトケースをまあリサイクルして、もうこれに入れていっちゃう。で、ヘアオイルはポローン、このなんかタイとかで安く売っているこのタイプのヘアオイルを1個だけ1泊なのでポンって入れてきます。この漏れたら嫌だシリーズはジップロックに入れて、あとは、洗顔はこのコシムっていう、私が定期的に通っている恵比寿にある
PVS トットさんっていうあのエステさんがあるんですけど、そこが出しているクレンジングで、これクレンジングだし洗顔も同時にできちゃうという代物なので、旅行の時すごく便利でこれ入れてきてます。まあ、あとこのポーチの中に入ってるのはブラシはこうやってマイリトルボックスの巾着に入れてってて、あとすっごい無造作に入れてるんですけど、ニキビの薬もしできたら塗りたいっていうのと、あとこれは無印のケースに入れてるバンドエイドと綿棒、そしてなんか目薬、なんかこういうレスキュー体セットが入ってますね。洗顔でしょ、メイク落とし、スキンケア、コンタクト入れました。コンタクトはいつもワンデーなのでこんな感じで入れます。でコンタクトに伴いまして、私あの、まあ、目そこまで悪くないんですけど、まあ、メガネがあるので、ちょっと今コンタクトしてつけるとあれなんだけど、ジーンズのこれは本気メガネも入れてきます。なんでなんか1泊2日の旅行なのにこんなに荷物が増えるのかしら、本当に謎なんですけど。化粧ポーチはこのガニーのもの使ってるんですけど、これまたあのすごい綺麗じゃなくてごめんなさいって感じなんですけど、無印のこの柔らかポリエチレンケースにですね、ザザってこのものを入れてるので、ここから化粧ポーチに入れて持っていきたいものをピックアップしていくんですけど、まずはポーチの中身を全部出すかね。はい、シェーディングアイシャドウこれにしようかな。スックの限定のこの秋ハマっているアイシャドウはパレットで持っていく。だってベースからいこう。ナチュラグラッセのベース入れて、でクッションファンデ、これ相変わらず愛用してるソポ。待って、これ全部私話してたら大変。コスデコの粉入れて、ちょっとでもねこのスックちょっと重いので、このクリオの方入れていきたいと思います。クリオ、あとは眉毛、待って、マスカラ、香水のアトマイザーも入れます。で眉毛でしょ、私の眉毛、アイライナー、眉毛で、ちょっとこのジップロックにメイクブラシ類入れちゃいます。ブラシ入れなんか探してるんですけど、いいのが見つけられてなくて、これになんか旅先でもやっぱ普段と同じ感じでメイクした方が顔がうまくできるので、やっぱブラシ類最近持ってってるんですけど、待って、チーク用でしょ、シェーディングでしょ、アイシャドウ、細いやつ、パラリラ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 、はい、こんな感じでジップロックに入れまして、急いでると心の中でヤンキーがこう暴走族何言ってんだ待って、ハンドクリーム持ってきます。はい、待って、ベースファンデ、お粉でしょ、コンシーラーも入れて、コンシーラーで眉毛、アイシャドウ、マスカラ入れた、でリップ入れた、あ、眉マスカラ、よし。すごい今もう真四角がパンパンになってますけどね。仕上げにこれ手持ちバッグ、この帽子じゃないですか、財布、あ、これがあると本当に便利なんですけど、サンホワイトっていうあのワセリンよりも純粋なワセリンっていうか、不純物が一切入ってないワセリンみたいな感じなんですけど、これがあればリップも保湿できるし、もう肌も手も保湿できるっていう、これがとりあえずあれば何でも乗り越えられる。はい、あとは、まあ、最近のバッグの中身をご覧いただきたいんですけど、ティッシュとか鏡とかサニタイザー、でサングラス、ハンドクリーム、充電器入れた、あ、終わった、ちょっとボトム着替えてきます。こんな感じで今デニムに着替えてまいりまして、お、あと10分がある。こんな感じでちょっとアクセサリー変えようかな、まあ、時間にちょっとでも余裕があるとこうアクセサリー変えようかなとか、そういうことができて、そういうのって結構大事ですよね。これにします。これは金属アレルギーの人でもつけられるセネっていうジュエリーブランドで、なんかあの確か2000円
しないぐらいとか、なんかそれぐらいの価格なんですけど、めちゃくちゃ可愛くて何の服にでも合うので、最近毎日のようにこれです。 OK じゃないですか。これはちょっとした羽織でしょ、羽織、バッグ、お出かけ用、じゃーん。はい、そこ最後の最後でちょっと言えますけれども、さっきまで履いていたスナイデルホームのテロテロショーパン、これなんか部屋とかついて暑い、長いの履いてらんないみたいな時にちょっと入れます。こんな感じで、はい、あとはスマホですね、充電器も持ったしパソコンも持ったし、はい、そんな感じで私のパッキングが無事に終わりました。暑い、友達からいっぱい、友達からいっぱい連絡が来てるっていう、すごいなんか友達たくさんいますみたいな、なんかキャラ設定を一瞬にして作り出しちゃったんですけど、メルマガとメルマガと仕事の連絡と、ボイシーにいただいたコメントの通知とメルマガとメルマガでした。なんか旅行の前って、あ、今ここ着いたよとか合流したよとか、なんかそういうやり取りあったりするじゃないですか。全然なかったです。通常運転でございました。はい、そんなわけで、これから九十九里に1泊2日友達といていきたいと思います。リフレッシュしていきたいと思います。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。お楽しみいただいた方は高評価ボタン、ぜひチャンネル登録もお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。あみしいこと石井あみでした。バイバイ、行ってきます。